さっき会議中いや、ダメです SKJ ビレッジ、はい、ご視聴ありがとうございます。 SKJ ビレッジの SS と最後ストップです。はい、本日マリメの企画はマリメカジノバトルやっていきたいと思います。はい、一人5ポイント持ってますから仲悪して、でコース名を見てから勝てるなと思ったらこうやってポイントをかけていくわけです。どんどん勝った時このポイントが3倍で返ってきます。かけたら没収です。なるほど。最低1枚はかける。ポイントなくなったら負けだし、誰かが3勝した時に自分の持ってるポイントで勝敗決めます。3勝してもビリの可能性もある。1安定だな。ジャストドゥイット。まあ、とりあえずポイントを。ジャストドゥは1だな。ジャストドゥじゃなかったら2だったわ。あれどういくんだっけ、ここ。あれどうしたんだよ。うまっ。俺この反応。あ、やばい。いや、そりゃしねー。俺とこね、これないでしょ、二人とも。 Just do it。 Just do して。うまっ。はい、なんだよ、ごめんねー。サンマイソードリカバーカバー7-4-4-1-0-0。アドベンチャー、アドベンチ。まあまあでも1枚だわ。1か。あ、日和ってるな。1回増やさないと。日和アドベンチャーの君たちは。よしよしよし。余計なことしたやつが死んだ。戻ってきた。うん、あ、失敗。ありがとう、キズ。あー、ぶったな。逃げ殺せ。ナイスナイスナイス。えっ、だだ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 だ。こいつめっちゃ強いやんけ。めっちゃ強いやんけ。やばい。めっちゃ強いやんけ。ナイス。火吹いとるやんけ。今無敵で行くしかない、それ無理だ。鍵がかかっちゃった、じゃあ終わっちゃう。ボディブロックされる？惜しかった。やばい。どうしてもプレイは。あれの謎プレイは貼っとけ。天才だろこれガチで。いやー、石が2、3が6。金金、世の中金金よ。いや、3枚いいっすよ。いいっすよ。11、3、3。やばいやばいやばい。あとは死を待つのみ。これ1だな。大体どういうステージか。攻めるぞ俺は。2だ。え、これ2、S あるじゃん、すぐ落ちれば。シュシュシュ。
3かけるよかった俺。よし募集ですか。まあ募集で SC が3枚だから、バカラ1枚。あこうなるんだ世の中って。俺もなんか調子こいつら一気にまくられる進化に。あるカジノあるある。カジノあるある。油断しちゃダメだな。中国のカジノ変なおばちゃんがめっちゃ俺にかけさせろって言ってくる。私に任せろって言って、当たったら分け前よこせって言ってくる。え超ずるくないそれ。いやまあだからあいつらは攻撃金なしで楽しみたいからそういうことをやっている。俺一回かけて分け前よこせって言われたけど逃げた。デストラクション。俺も1でかけていいや。2行くわじゃあ俺。やばい。男男。分かんない。むしろそういうそう。障害物レースみたいな。あデストラクションそういう意味か。うまい。こうでうまいんだよ多分。うまっ。俺めっちゃチャンスだな今。島やばい。なあんますごいわ。なあんますごいわ。三活のそれ最強やん。どこでもいい。障害物があってもなくても関係ないから、関係ないから、関係なかった。ゴール301。よし俺は1枚だけだ。3枚もらってこれ没収してこうで、はい。え何枚ですか。数えますか。2412。数えたの早っ。え、これ早い。なんで数えてくんないの。カジノでは数えろって時は数えよ。確かに。8だ。あ、おばちゃんに持って帰った。ちょっと待ってくれ。1枚だけくれ。俺が大喜利で一回面白いこと言うから。え、だから俺が上げていいかどうか俺らが話しいいの。いや、それはもう受けたらですよ。もちろん。勝負するでしょ。すいません。これはもう1枚ですよ。だから超すいませんが面白い。いや質は。じゃあ何か。やったー。こんなでっかいコントローラーでも勝った。俺。でっかいコントローラーで分かったなぁ。あげるあげる。あーあーでいくか。もう苦しんだ分はもらうべき。これは722。アンダーグラウンドキーズ一点掛けだ。ここで大逆転を。一回せえよ。絶対勝つ。まあでもついていくわ。そうそれなら開けるわけがね。アンダーグラウンドキーズ、まあこれで終わりじゃないだろう、まだ。ああ、もうむずい鍵取ってるだけってこと。分ジョブしない。ああ、むずいね。ああ、無敵だめ。あ、ごめん普通にゴールだ。よい、結構かけてた俺、やった。5枚だから、15枚もらうわ。こっからは、不合タイム。欲しけら、いや、くれてやるぜ。大喜利で面白かったらな、どっちがいっぱい取れたら、ビル回避できるかな。みんなで一緒にビル見ます。あー。これがクッパの腹筋か。結構分厚いね。オッケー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 。いやまあまあでも面白い方だと思います。すいません今。
会議中ってるのバレたかも。S の勝ち。下ネタ忘れた。